こんばんは、まなかです。今日も手帳デコをしていきたいと思います。よろしくお願いします。7月9日木曜日、今日は職場で絵画の時間だった。クロトンという葉っぱの手直しをしているよ。2025年12月から描いている絵みたい。もう7月だから制作してから半年経つと思うと早いなぁ。
帰ってきて食べ物つまんだ。血糖値が気になるから夕方涼しくなったら散歩に行きたいな。あとは採血の結果、貧血の数値が低いのも気になるけど、レバニラ炒め食べたり食を気にしているせいか数値良くなってきている。
か個展を開きたいな。目標を持って挑戦していくぞ。明日は台風が来るみたいで、今日は頭が痛くてイブを飲んだ。先生にあまり薬に頼らない方がいいよとアドバイスをもらった。今日は散歩してシャワーしてゆっくりしようっと。今日も皆さんお疲れ様でした。また見てくださいね。バイバーイ。